毎度やです。本日の動画はですね、非常にヤバいと締め切れてしまった。マジでこれえぐいから、ほんまにこれはほんまによう見っけれたなと思って、自分でも感心してるぐらいで、この投手ガチえぐいから、皆さん最後までご視聴お願いします。RC ホンドリー桜井翔でーす。あ、間違えた、桜井シュートでーす。ってことでですね、皆さん桜井シュートさんを今回ね、ちょっと使っていきたいなと思います。僕からしたら第2のモイネロと言っても過言ではない、この投手は。しかもモイネロさんより面白いのがあって、とりあえずこの球種の量やばないっすか。ストレート、カットボール、ナックル、縦スライダー、サークルディジ、しかもこれにツーシーム、スライダーというね、もう化け物です、この投手。マジでえぐないっすか、これ。これは第2のモイネロよりも強いね。カットボールを持ってるし、まあ、ツーシームを持ってるじゃないですか。もうその時点でもう最強、マジで。しかも D カーブじゃなくて、あのナックルカーブというね、あのピュって曲がる、あのキレのかかったナックルカーブなんで、これは間違いなく打ちづらいであろうと思うんで、しかも先発でも使えるし、まあ中継ぎなんですけど、今回は。でも今回ね、ちょっとやっぱり D ランクというね、ちょっとハンディキャップを与えてるということで、ワンポイントリリーフの方でちょっと使わせていただきますので、ぜひ皆さんご視聴のほどよろしくお願いします。さあ、ゆめちゃんさんよろ、あ、間違え、ゆめちょわしさんよろしくお願いします。相手外駒さんということで、相手打率404なのに最高な打率、試しがいですね、これは完全に。まあ最初はね、山本由伸さんで、まあギリギリまでやっていこうかなと思います。今回ね、ちょっとモイネロ選手もあの中継ぎに入れてるということで、まあ一緒にね登板させて、モイネロダブル兄弟でちょっと相手を懲らしめていこうかなと思います。オッケーオッケー、ああ惜しいな。さあ、ここは松井いって、よいしょ、オッケー、ナイス、これ取る、オッケー、ナイス、坂本ちゃん。ショートは坂本ちゃんで、サードは村林ですよ、皆さん。前はショートは村林だったけど、サードは掛布さん、わかります。掛布さんより村林の方が良い。さあ、ここ内角ストレートをガン決まり、よいしょ、オッケー、ナイスピッチ、オッケー、ナイス。さあ、当然ながら1番バッター村林ということで、相手が外駒投手ですね。はい、しっかりと打っていこうじゃないか。さあ、集中していこう。さあ、めっちゃ嫌いだね、僕。しっかり流して、やばー。さあ、確定かましていきたいなと思います。よいしょ、これで打中間、ちょマジでもうナックルカーブ嫌い、ちょっと振り遅れてるね、完全に。もうどっちかわからん。いやー、とりあえず相手外角のフォークが弱いんで、ここしっかりと決めて、よし、これ取る。あー、今の村林やった、いけた。さあ、ここはねしっかり外角フォーク攻めていこう。フォーク攻めといて、ビバでビバで、今のそれ捉えちゃうの、ナイスプレー。今のフォークは捉えたのすごい上手いと思うんやけどな、今のは。いやー、あのフォークはむずいでしょ絶対。そろそろやばい、ここ。いやー、あかんか、もうここ。さあ、ここで内角ツーシームギリギリ攻めといて、オッケー、いや、いいボール、オッケー。さあ、ガンガン攻めていこうか、とりあえず。やばい、ほんまに回転見えへん。ドラマを作れるんですか。オッケー、オッケー、オッケー、早いよな、マジ、ナックルカーブ追ってくんの。いくー、確定。さあ、みんなで、せーの、ガキバリー。あれをセンター方向持っていく、パワーがやばい、あれはちょっとえぐいな。さあ、村上さん、集中していこう。いやー、それ、うっとうしい、それ、そのちっちゃいナックルカーブ、なんか手出てしまう。さあ、ダメちゃん、ここ集中していこう。マジかー、ちょっと待って、ちょっと待って、やばい、これ、モイネルさん、出されんぞ。よしよしよし、いや、これ、ストレートも警戒よ、マジで。ボール、オッケー、オッケー、オッケー、さあ、こっから短い方と、ストレート、ちょっとしっかり狙っていこう。いやー、オッケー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 、短い方とストレートで、ね、しっかり、もう長い方捨てる、とりあえず長い方捨てた、完全に捨てた。俺はこれをこの1台にかける、しっかりとー最高、大谷さーん、やばい、愛してる、マジで。いやー、これ流しきれてないかー、今の捉えたやろ、もうちょい伸びあってもええんちゃうか。
さあ延長戦ということですね。まあいい感じのところでちょっとモイネロさん出して桜井さんワンポイントでいきたい。あ、桜井さん多分ワンポイント難しかったら、まあとりあえずは桜井さんは出していこうかなと思います。出しちゃえ、もうモイネロさん出しちゃえ、モイネロさんからいこうか。オッケーオッケー。さあ第1のモイネロ出陣ということで、おお、タイピン使えんか。オッケーオッケー。やっぱモイネロさんって言ったらね、ここのスライダーから攻めて、まあ、ストレートとちょっと匂わせといてからのここの D カーブね、しっかりここでこのボール球、いやフランカー。さあここですね、もう縦スラ、定番の縦スラで、ここよしよしよし。いやこうなったファーボールは寒いんで、ここはねもう直球勝負でいこうか。ストレート内角、ここナイスピッチ、オッケー。ボールだったが、オッケー、よっしゃー、でかい。オッケーオッケー。インフィールド坂本ちゃんしっかり確定していくよ。オッケー。さあここしっかりとストレートを投げて、あっやばいぞ、モイネロさん刺さりまくってんぞ。おっとやめろって、何なんなんこれ、ちょっと中継挟めよ、絶対無理やん、あんなんさせるとか。てかモイネロさんタイピン全然出へんの、なんでな、レベル4やで一応、3回とも出えへん確率、なんなんこれ。いや相手確定区来たやん。ちょっと待って、これでちょっと変えようか。桜井シャウデー、あ、間違え、桜井シュートデイってことで、あ、桜井さん出していきたいなと思います。さあ変化量マイナス1ですけど、相手多分ね能力チェックしてると思うんですよ。めっちゃあるやん、変化球あると。しかし全然曲がりません。変化量マイナス1の力です、これは。全然曲がらんカットボール、まあ、しっかりねこのね全然曲がらんをちょっと利用しながら、オッケーオッケーオッケー。しかもカットボールとスライダーもでかいし、そこでナックルカーブやろ、曲がらない、スタミナなくなった、待って、早すぎるやろマジで。それはスタミナなくなるんは、それはちょっと早いわ。いや惜しい、あれ決まってたらいいやけど、いやこれみんな投げ、おお相手緊張してるわ、あいつ絶対深呼吸してたよ今。さあここのモイネロさんの定番縦スライダー、よっしゃ、これセンター、よっしゃ、勝った、よっしゃ、よしありがとうございます。相手も負け確信してますね完全に。いや今回これ企画的には大成功なんじゃないですか皆さん。これ桜井さん強すぎでしょマジで。あれでもワンポイントリリーフ出たら結構困ると思いますよ、あの球種で。今回ねちょっと1人抑えたんですが、オッケーオッケーオッケー。あれをワンポイントリリーフ、まあ S ランクが出たらマジで無双できると思う。よいしょ、しっかり、マジでそれとかの、ちょっとポイント怖いからしっかり打っていきたいんやけどな。日本ホームラン打ってるけど、こっちでもしっかりで打って、勝ち起こるからこそ YouTuber やと思うんで、企画が成功したからにはしっかり勝って終わりたいと思います。さあ村橋講習中、オッケーオッケーオッケー。さあそろそろ内角のストレート来てもいいと思います。さあ集中していこう、ストレート警戒ね、来たこれが読み打ちです、ありがとうございました。さあ村マッチボコボコ蹴られていく、あどうも、あの桜井です、あ間違えました、ちょっと僕日本語苦手で、あのモイネロでした、すいません。はいどうも村林です、引っ張りめちゃめちゃ気持ちいいね、はい、当然だから一番バッターは村林、俺だけが言った。